私が一人部屋にいるとガタガタと物音が。恐る恐るお風呂を覗いてみると、もうやめてよ辰巳。こんな時に驚かさないで。おかえり辰巳。致命傷になるまでそうさ未来に飛び答えばいいのさ。楽しいことばやったぞ期待してるのがさ手を抜けない人間でしょ。辰巳さん、ふざけてないで出ておいで。いるんでしょ。いつもならとっくに帰ってる時間なのに、まさか家で。いやいや、辰巳なら自分が出ていく前に私を追い出すだろうし、となると事故。いや、それくらい辰巳ならひらりとかわせるよきっと。火事、いやテロ、盗賊、幽霊、ユーマとかだったら。お腹すいた。そういえば今日帰るの遅くなるから多めに食料置いとく。了解って言ってたじゃん。なんで全部食べちゃったんだろう私。どうにか連絡つかないかな。電話はどこってよく考えたら電話の使い方知らないじゃんおバカさん。戻ろう。辰巳。やば、乾いてきた。水戻らないと。辰巳大丈夫かな。一人は寂しいよ。早く帰ってきてよ。若さ。苦しむ。若さ。おい若さ。なんか心配してくれたんだな。とりあえず落ち着け。もう泣くなよ。俺帰ってきただろうが。うん、よかったね。帰ってきたね。うん、ただいま。お土産を買ってきた。わーい、ちょうだい。あげるには条件がある。とりあえず心配でも風呂から出ないこと。これを約束できないならお土産はお預けです。約束できます。はい、よろしい。でもまあ怖いのはわかるけどね。昔さ、辰巳くんのおじいさんが生きていた頃、この家。嫌だな、怖いなと思ってたらね、お風呂場